この間変えた燃料コックからガソリンが漏れ出したので急遽元に戻しました。エアクリーナー、キャブからエアクリーナーに溜まったみたいで、エアクリーナーがガソリンでビチャビチャです。このウェーブワッシャーの代わりにオーリングを入れて治るか試したいと思います。ちょっとでかいか。もうワンサイズちっちゃくてもよかったな。オーリング測って買ってきてないんで、ちょっと大きい感じがしますね。はい、来てねえもんな。動かんし締めすぎや。うわー硬い。ちょっと無理かな。もうちょっと緩めか。できました。ほい、軽いです。
んでくることがないように。よいしょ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 。これ漏れた時はここからも漏れてオフにしてやってもキャブの方までガソリンがいってキャブの下からガソリンがドボドボ出て大慌てでタンクからガソリンを抜いたんでビデオがありません。大丈夫そうやな。